豊橋市加茂町にある加茂菖蒲園。東三河きっての花菖蒲の名所として知られています。園内にはおよそ300種類3万7000株の花菖蒲が植えられており、見ごろを迎える5月下旬から6月中旬にかけて開催される花菖蒲祭り期間中は、市内外から多くの人が訪れます。また祭り期間中は青空市や楽器演奏会、写真撮影会といった多彩なイベントが催されるほか、日没後には園内のライトアップも施され、日中とは一味違った雰囲気を楽しむことができます。